皆さんこんにちは、今回、ヘッドコーチをさせていただくことになりました前田健二郎です。来シーズン何を目指すか、もちろんクラブとして B1 昇格 B2 優勝っていうところはあるんですけども、私個人として一番大きい成し遂げたいものとしては、優勝を誰とどこでどのように喜ぶか、そこが一番大事だと思ってます。なのでもちろん B2 で優勝するっていうところももちろんありますけれども、ホームでそれを決めたいと思ってます。シーズン終了後、伊藤拓磨から前田健二郎へヘッドコーチのバトンは渡された。そして7月9日、新体制となった長崎ベルカは次なる目標、ホーム長崎で B2 優勝に向け歩みを進めた。ないね今年も。なんもないっすね。今年こういう感じでいったらよろしく。よろしくお願いします。じゃあ、お願いします。昨日ゴールしちゃばっかな。まあ今日が。ありがとうございます。今日何人ぐらいですか？500人ぐらい。そこまで来ないですか？この日、2022-2023シーズン初の全体練習を一般公開。約2ヶ月ぶりの公の場とあって、200人以上のブースターが会場に詰めかけた。またね、すごいロスがすごかったので、やっと選手を目の前で見える機会をね、作ってくれて嬉しいね。好きな選手いらっしゃいますか？言います？えのきらたくま。クリスマスの試合の時に見て、もっと応援したいっていうプレー、なんかバレスケットよくわかんないんですけど、まあ、そこがターニングポイントになって、なんかもっともっと成長があるかなと思って。開幕まで2ヶ月半、こうして長崎ベルカの挑戦は再び幕を開ける。最短で B1 へ、そして地元長崎で B2 優勝、新たな目標を掲げた彼らをカメラは追った。Go Belka！ 長崎にやってきた挑戦者たち。それでは、イベントの開始にさせていただきたいと思います。前田コーチ、ご挨拶の方をお願いいたします。おはようございます。長崎ベルカヘッドコーチの前田健二郎です。今日からのキャンプというのが、日本人選手全員が揃った初めての練習になります。そしてこの地域というのは、シーズンに向けてそれぞれ個人個人がレベルアップする地域になっていますので、それぞれの選手に合った練習を、実際に行っていきます。なので、ある選手はこちら側で練習をして、またある選手はまた別のところで練習をすると思うんですけども、いろんなところで違った練習が見れるというのはなかなかないみたいですので、楽しんでいただければというふうに思います。はい、それでは練習の方を行っていただきたいと思います。よろしくお願いします。この日行われたのは、シーズンを通して戦うための体作り。そして昨シーズン、ベルカが得意としていた5人全員がアウトサイドからポイントを狙う5アウトというオフェンスシステムの徹底。でも見た感じ、みんなまあまあ黙ってますね。意気込みだけもらっていいですか？頑張ります。なんかね、いや
まあ、自分にとっても新しい、試みなんで、自由オンリーっていうのはやっぱね、試合あの練習見てるとね、こう行きたくなるね。あ、でも言い過ぎたらダメとか、なんか自分としてもあのこういう GM で、 GM 像というか、あの GM としてのこうあり方、練習であったりとか試合であったりとか、どういう風にあの立ち振る舞わなきゃいけないっていうのはまだまだ模索中なんで、はい、ルーキーとして頑張ります、はい、楽しみにしてます。はい、ありがとうございます。お願いします。そんな中、チーム練習から少し離れ、前田健次郎ヘッドコーチからマンツーマンで指導を受ける選手の姿が。ウィタカ健太、昨シーズンまで B2 の熊本ボルダーズに所属。2メートル2センチと外国籍選手にも当たり負けない体を生かしたプレーが注目を集めた。そんな彼はプロ3年目となる今シーズン、長崎ベルカでプレーすることを選んだ。ウィタカ健太です。得意なプレーは、体を張ることが、自分の、売りだと思っているので、まずはインサイドで体を張ることと、今季はそこからスリーポイントであったり、ドライブも、どんどんチャレンジしていきたいと思ってます。たくまさんには何てくるんですか？そうですね、たくまさんからは去年その B3 参入の時も声をかけたかったっていう風に言われてて、で僕 の熊本での契約上熊本にもう1シーズン残ってたので、その時点では声をかけずということで、前々から欲しかったっていう風に言っていただいて、でその中でもすごい明確に自分に求めるものであったりとか、こういうところをもっと上手くなってくれればもっといい選手になれるっていうところであったり、すごいこう具体的におっしゃっていただいたので、自分としても、まあ、これとこれをやればっていうところが分かりやすかったんで、すごいチャレンジしやすい環境かなと思って聞かれました。あとはスタジアムシティのプロジェクトの話もしていただいて、僕大学時代に地方創生の勉強してたので、そういう観点からもすごいクラブとしてその地域貢献っていう面においても魅力的だなと思って参加したいなと思いました。すごい。これからの意気込みをお願いします。しっかりチームとして B2 優勝で、自分自身はその中でシーズン終わって優勝した時に、チームは優勝したけど自分はやりきれなかったなって思うんじゃなくて、しっかりその時に胸を張ってそのチームの優勝に貢献できたって言えるように、そこまでのプロセスを大事にして、しっかりチームの戦力としてワンシーズン戦い抜けるように、このオフシーズンから頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。今日実際に新しく加入されましたけれども、はい、どんなことを期待されてるんですか？そうですね、まず健太に関してはやっぱり日本人にはない体の大きさ、体の強さなんで、そこが彼の価値だと思うので、なんでそこの部分っていうのをコート上で発揮してほしいなというふうに思ってます。特に自分より体の大きい外国籍選手に対してもすごくフィジカルにプレーできるっていうところがやっぱり良さなので、そこをまず出した上でベルカのスタイルっていうのに真摯でも早く慣れてもらって、で彼自身がステップアップしていきたいっていう部分があるので、そこは一緒に取り組んでいきたいなというふうに思ってます。横歩くと俺がちっちゃく見えるやん。同い年ですか？1個先輩です。こうですね。こうです。学年で言ったら、でもこいつはタメみたいなもん。お知り合いなんですよね。もともと知ってたんですか？お知り合い、まあそうですね、エージェントが同じでその関係でお知り合いです。どういう印象ですか？印象、まあこう見えて実は結構面白いことがいっぱいできるんで、まあ、シーズンが進んでいくにつれてそういうのちょっと僕が引き出していこうかなと思ってるんで、その辺も注目していただけたら。楽しみにしてます。はい、お願いします。で
城さんもヘッドコーチって言われるの慣れました？やめてくださいよ。え？やめとけ。こういういじりをされてるんですよ。ヘッドコーチなんて一回も呼ばれたことないですよ。はい、なるほど、はい、まあ、あのたくまさんっていう大きな人から受け継いだバトンですけど、はい、重くないですか？まあすごく大きな、期待だったり責任っていうのはあるんですけど、まあそれは感じつつ、まあ、自分が本当毎日 100% 注いでやるだけかなっていうふうには思ってるので、なのでもう本当、まあ、今日だったら今日の練習がしっかりできたかなだったり、明日の練習しっかりできるかなっていうところに、すごく責任だったりっていうのを感じてます。次の優勝なのかな、目標は優勝でいいですか？はい、ホームで優勝決めたいなっていうのはすごく思ってます。はい、でそうすることによって、まあ、いろんな、人たちが喜びっていうのを共有できるかなというふうに思ってるので、はい、それが一番の目標です。次週。そうですね、やっぱ平和は争いがない世界が平和なんじゃないかなと思います。長崎ベルカ平和学習。ダンスを通して人に笑顔になってもらいたいとか元気になってもらいたいっていうのをずっと考えながらやってたので、今私たちにとって平和とは何か。